八王子行きです。発車いたします。5番線ドアが閉まります。ご注意ください。ご乗車ありがとうございます。横浜線に入ります八王子行きです。愛知から八王子南の片倉、八王子途中に停まります。終の八王子、19時8分、終点の八王子、7時8分の運転です。次は愛知から秋倉です。お出口は左側